皆さんこんにちは。Welcome back to Sai Japanese Podcast. This is episode 41. 皆さんは毎日少しでもいい気持ちで楽しい気分で過ごせるように日々やっていることはありますか？私のメンタルヘルスを一言で表すと、10代の頃からかなり長い間、不安定もしくはあまり良くないという感じだったんですね。でも3、4年くらい前からこれは良くないと思ってできることはメンタルヘルスを改善するためにできることは全部やろうと決めたんですね。でそこから過去3年オンオフありますがセラピー、日記、瞑想、運動、それから私生活の充実、食生活の改善、あとはメンタルヘルスに関する本を読んで知識を集めたり、アルコールを控えるとか睡眠の改善とかも、しました。もうとにかくメンタルヘルスのためにやるべきことは全部やった、全部試したという感じです。で結果的に今すごくメンタルヘルスの状態がいいですし安定しているんですけれども、それよりももしまた崩れたとしても自分はいろんな対処法を知っているし今まで全部試してきたからその対処した経験もあるし、どういうふうにやれば自分がより早く立ち直れるかっていうのを知っているっていう安心感がすごく強くなって、そのおかげで毎日が楽になりました。昔はすごく不安にコントロールされている感じがしたんですね。例えば朝起きて明日の朝起きて不安になってたらどうしようとか、今は気分がいいけどどうせまた悪くなるから信用できない、自分自身を信用できないっていう感じで、自分の心が自分のものではない感じがしたんですね。コントロールが全く効かない感じで。で今ももちろん不安になったりイライラしたりストレスが溜まったりたくさんしますけれど、不安になることに対する不安っていうのがなくなったし、一日がそればかりに気を取られて終わるっていうこともなくなったので、もっと仕事とか遊びを思い切って楽しむことができるようになりました。でその中でももちろんたまに結構1週間とか数日以上なんか最近すごいネガティブ思考だしイライラが続いてるし睡眠の質も悪いなっていうそういう時があるんですけれども、誰でもそういう時があると思うんですけれども、私の場合はそういう時自分自身に問いかけるのが感謝の気持ち忘れていないっていう質問です。さっき日記を書いていたって言ったんですけれども、その日記に書いていたのは別に今日何をした誰々に会ったとかじゃなくて、もしモヤモヤすることがあった場合はそれを書き出して頭を整理したり、気持ちを吐き出す場にしていたんですけれども、昔その不安が強くて頑張ってメンタルヘルス改善しようとしていた頃は特に書きたいことがない場合でも毎日書くようにしていたんですね。で、その時に書いていた内容がその日感謝していることを3つ書き出す、感謝日記っていうやつですね。本当に本当に今日はもうしんどくて楽しいこと一つもない、生きるのもめんどくさいくらいっていう時でも、例えば朝のコーヒーが美味しくて感謝、ふかふかのベッドで寝れることに感謝、病気なしに生きていることに感謝とか、嘘でもというか無理やりでも、書かせるようにしていたんですね。こういったメンタルヘルスのエクササイズって効果が結構分かりにくいですよね。この感謝を書き出す習慣を始めたところですぐに幸せを感じられるわけではないんですけれども、この習慣に関しては私はやめた時にすごく簡単に気づきます。その昔は毎日書いていたんですけれども、だんだんメンタルヘルスが改善するにつれて、
減らしていったというか、毎日は書かなくなったんですけれども、こうふとなんか最近ネガティブだな、なんかすごい不安強いなっていう時に、多くの場合はその感謝日記を最近全然書いていないっていう時だと気づいたんですね。感謝日記って多分結構有名で、なぜそれが効くのかとか、どんな効果があるかっていうのは人それぞれちょっとずつ違うと思うんですけれども、私にとっては、もちろんこうポジティブな気持ちにさせてくれるっていうのもあるんですけれども、それよりも逆に何事もそんなに大事じゃないと思わせてくれるところが気に入っています。どういうことかというと、不安な時、ネガティブな時ってこう何か原因がありますよね。仕事がうまくいかないとか、人間関係のトラブルとか、自分の体型が好きになれないとかで、もちろんこう軽い不満から重い人生の出来事までいろいろあると思うんですけれども、特に後者、そういった大きな重いことで悩んでいる、苦しんでいる時に、さっき言ったような朝のコーヒーが美味しいことに感謝とか書き出すと、なんかそんなに人生ちゃんとやろうとしなくていいや、そんなに完璧じゃなくてもいいや、山あり谷ありで全然いいんだけど、毎日のシンプルで小さな幸せを見つけて、その一つ一つをちょっとずつ楽しめるだけでそれでいいやっていう風に、こうスッと気が軽くなる感じがするんですね。で、あとはやっぱりそういう辛いこととか重いことがある時って、意識がそっちに向きやすいんですけれども、こう1日に1回もしくはもう1週間に1回でもいいので、こうスッと意識を感謝できるポジティブなことに向けることで、一瞬一瞬でもいい気持ちになれたらいいですよね。どうせみんな最後には死ぬんだから、せっかくなら目の前にある小さな幸せに集中しておこうって思える気がします。その日記を書いた後。なので、もちろんこうなるべくいい気持ちで毎日を過ごすとか、こういいメンタルヘルスをキープするためにはいろんな方法があると思うんですけれども、私はもしこう最近ダメだなって思ったら、必ずその感謝に戻ってくるようにしています。私の好きな日本語の表現に、自分の機嫌は自分で取るという表現があります。機嫌を取るの意味は状況によって異なるんですけれども、英語で言うと、そうだね、soothe someone とか cheer someone up、keep someone happy とか、普通は他人に対して使う言葉です。例えば怒りやすい上司に褒め言葉を言って上司の機嫌を取るとか、赤ちゃんにおもちゃを与えて赤ちゃんの機嫌を取るとかね。なので、自分の機嫌を自分で取るということは、解釈はいくつかあるんですけれども、私にとっては自分の幸せを他人が作ってくれると期待しないで、自分でどうにかしろということです。ただ一つ勘違いしないでほしいのが、こう別にこれは嫌なことがあっても我慢して感情を抑えなさいというわけじゃなくて、むしろ嫌なことがあって思いっきり怒ったり泣いたり騒いだりした方が結果的に楽になれるなら、そうした方がいいんですね。つまり状況に応じて自分が何をすれば一番気持ちが軽くなるかを自分で判断して自分の中で対処するということです。Before we continue, I have an exciting announcement. September is here, and that means it's time to study Japanese. And to make it easier, all of my on-demand courses are 30% off for a limited time. On-demand courses are fully pre-recorded, so you can study anytime, anywhere, and at your own pace. If you are new to Japanese, go for Japanese 101 Basic Grammar and Conversation course.It's a 6-hour complete course to guide you through from zero to holding basic conversations. If you already know the basics but want to level it up and feel more confident in real life situations,
My Speak Like a Native series is perfect for you. In these courses, I'll show you the patterns, expressions, and grammar that Japanese people actually use in everyday situations. For example, I have to in Japanese is しなければならないです on the textbooks. But we naturally say しなきゃだね. Once you master this, you won't just sound more natural, but you'll be able to pick up on social cues, express exactly what you mean, and finally understand the whys behind native speech. Please check the caption for links, more information, and coupon code. Alright, let's get back to the main topic. で、この自分の機嫌を自分で取るっていうのが、感謝日記を書いているとすごくやりやすいです。例えば最近つまんないな、ネガティブな気持ちだな、イライラしているなっていう時にこれは最近友達が嫌なこと言ったからだとか、恋人が忙しくて、全然会ってくれないからとか、他人に原因を見出していると全く解決されないですよね。で、その代わりに自分の身の回りを見て、このコーヒー美味しいな、すごく感謝したいとか、心地の良いベッドで起き上がれることに感謝したいとか、自分の周りの小さな幸せを見つけて感謝して、自分の中で終わらせてしまうっていう方が、結局簡単ですよね。もちろん口で言うのは簡単ですけれど、実際にやるのは大変ですよね。それにどうしてももうそれは起こるしかないっていう悔しい状況もありますし、対処するよりも逃げた方がいいっていう状況もあるし、あとは逃げることすらできなくて、もうその時は我慢するしかないっていう状況もたくさんありますけれども、もし自分で自分の機嫌を取れそうな状況な時は取った方が結果的に楽だと思います。私にとってはこういうふうにできる範囲で自分の機嫌をとってなるべくポジティブでいようとしている人たちって本当にかっこいいな、素敵だなって思うんですね。この前サヤズジャパニーズのブログのエッセインジャパニーズ、ショートエッセインジャパニーズかな、シリーズの名前は。そこに書いたことなんですけれども、私スペインのアパートの4階に住んでいるんですね。日本でいうと5階です。なのに、古いアパートなのでエレベーターがないんですね。でも私は慣れているからいいんですけれども、ウーバーイーツとか、アマゾンとかを頼んだ時に登ってくるの毎回申し訳ないなと思っていて、時々私が下がって、受け取ったりするんですけれども、できない時に中には明らかに文句言う人とか機嫌が悪そうな人とか、あとはもう運び上げたくないから自分でやってみたいな人もいるんですね。で、先日結構重めのものを頼んだんですけれども、私は仕事のミーティング中だったので下まで下がることができなくて上がってきてもらっちゃったんですけれども、その時の結構もう60歳近そうなおじいさんが口笛を吹きながら上がってきて、口笛で歌を歌いながらね上がってきて、で私がドアを開けて、結構おじいさんなのでもう4階まで上がってきた時は息も切れてハーハーしていたので、すいませんエレベーターなくてって謝ったら、全然いいんだよ、これでジム行かなくて済んだからねって言ってくれて、でその後も口笛で歌を歌いながら帰っていったんですね。なんかかっこいい、素敵だなと思って、私もいろんなことに文句を言うのをやめて、もうちょっとポジティブにいようっていう風に、感化されました。でこんなことを今話している私ですが、Stay positive とか Seek for happiness みたいな言葉が大嫌いだった時もあります。18歳、17歳から19歳くらいの若い時なんですけれども、なんかダサいなと思っていたし、あとはなんだろうな、いつもハッピーでいるなんて無理だから現実的でいた方がいいとか、いろいろな反発心を持って、なぜかいつもネガティブ思考だった時があったんですね。でもそれって普通にしんどかったです。
こういろんなことに対してネガティブな感情を抱いたり、自分の中でも文句を言ったり、こう怒ったりするのって、もちろんこう周りにそれが見える場合は周りに嫌われるっていうこともありますが、それよりも自分自身が一番しんどいと思うんですね。楽しくないですよね、生きていて。なのでその後学んだことが、悔しいけど結局なるべくポジティブに幸せに生きようとした方が自分自身が楽ですよね。インスタとか YouTube をやっていると、オンラインでいろんなネガティブな人を見かけます。もちろん私に対するアンチコメントを言う人もいますし、あとは私が日本の社会問題とかを話した時に、世界ではもっと大変なことが起こってるんだからそんなのどうでもいいとか、もしくは日本語学習の話をしているだけなのに、それは違う、こうするべきだとかすごい憤慨している人とか、いろんな人を日々見ています。で、そういう時に思うのは、この人生きるの大変だろうな、しんどいだろうな、かわいそうだなって思うんですね。もちろんオンラインだからみんな現実では言えないようなことを言っている人が多いはずですけれども、それにしてもオンラインでわざわざネガティブなことを他人にぶつける習慣があるっていうのは、なんかすごくその人自身が大変というかしんどい人生を送っているんだろうなと思って、ちょっとかわいそうだなって思うことが多いですね。で、私は逆にそういうのを見て、自分はポジティブでいたいな、他人のああだこうだより自分の幸せを気にかけたいなって思います。で、もしそれがちょっと難しいなと感じることがあったら、無理にでもいいのでその日感謝していることを3点書き出すようにしています。もう時々本当にペンとか紙とか持ってきて書くのがめんどくさい場合は、もう頭の中で言うだけか、あと私が最近始めたことは、ビデオダイアリーっていうのかな、書くんじゃなくて、携帯のカメラをオンにしてビデオに対して、私が感謝していることを3点言うか、それもちょっと嫌だ、なんかありますよね。もうすでにムカついてる時って、そういうメンタルヘルスエクササイズなんてやりたくないみたいな時ありますよね。そういう時は、YouTube で、Gratitude Affirmation みたいなアファーメーションを聞きます。私のお気に入りは Lavender、ちょっと読み方がわかんないんですけれども、キャプションに載せておきますね。お気に入りの YouTuber がいるんですけれども、その子が作っている英語なんですけれども、I'm grateful for なんとかみたいなのをただただ言っていくだけ、アファメーション動画っていうのがあるんですけれども、もうそれを聞くだけとかも十分だと思います。皆さんは感謝日記をつけたことがありますか？また簡単だけど地味に自分を毎日幸せにさせてくれている習慣とかはありますか？もしあったらぜひコメント欄で教えてください。では最後まで聞いてくれてありがとうございました。また次のエピソードでお会いしましょう。If you want to learn Japanese more interactively, you can find the best teacher for you at Saya Japanese School, a quality-first online Japanese school founded by me. Visit sayajapanese.com for more information. Thanks for your support and happy learning!